モーグリ、お前。モグは最後までおそばにいるクポ。解放者を迎える試練の道が開いたクポ。聖なる像は神のもとにつながってるクポ。ブーニベルゼはあの向こうか。クポ、神様が新しい宇宙を作ってるクポ。人知を超えた神の領域か。踏み込んでしまったらもう帰っては来れないな。これが最後の戦いか。しっかり準備するクポ。悪いなモーグリ、最後の最後まで付き合ってくれて。お役に立てて感激クポ。様には分かってたクポ。ノエルもファングもスノーもみんな来るって。未来を知っていたわけじゃないさ。あいつらを信じてた。それだけだ。思いは受け取った。神が作る新たな世界を人の手に奪い取る。万能の神だろうが必ず倒す。この先へ踏み込んだらもう戻れないクポ。こうなったらモグもお供するクポ。モーグリ、ここで待っていてくれ。お前には灯火になってほしい。カオスにさまよう魂を照らしてくれクポ。お前は目立つからな。きっとセラはお前の輝きを目印に帰ってくる。笑って迎えてやってくれ。お任せクポ。輝ける神ブーニベルゼ、たかが人間ごときの力でお前を倒せはしないだろうな。けれど私は人ではなくなる。神の手で作り変えられた私は死を導く者となってお前をカオスに連れて行こう。さよならだ。彼は永遠の夢を見た。この世界が永遠に続くことを望んだ。この世界に終末をもたらす者と戦った。けれど彼の夢に反して世界は死に瀕した。混沌の女神エトロが滅んで世界を巡る力の循環が絶えて全てが狂った。そうして彼は気がついた。巡り巡る見えない力が世界を支えていたことに。それは人の心、思いと命。女神は死にゆく人の思いを受け止めて生きる人の心に力を送っていた。しかし女神は滅び循環は断たれた。この世界はもう救いようがないから彼はやり直すことに決めた。新たな世界の創造、
彼ならば万能のブーニベルゼなら形あるもの一切を思うがまま想像できる。代わりに彼は形なきものを、目に見えない心は作ることも集めることもできない。だから任せることにした。永劫の時に耐えた魂を侍るためにしもべを使わした。解放者、神の命を受け魂を選ぶ者。魂を選ぶだけか。ただそれだけではないだろう。神は私を作り変えようとしている。限られた時の中で魂を選ぶ試練を課された私に、神が求めた真の使命は消えた女神の身代わりだ。世界を支えるは生死の循環。女神エトロなき今、新たな世界に新たな女神を。カオスの彼方に君臨し、死せる魂の思いを人の心に送る女神となれ。ああ、なってやるさ。お前が望む女神じゃない。お前を倒す死神だ。今まさに生まれいずる新しき星よ。再び生まれ変わらんとするあまたの魂よ。されど神聖の時は遥か遠のいた。あの新しき星は滅びねばならぬ。作っておいてもう壊すとはな。そなたが招いたことだ。そなたが禊を阻んだがゆえ、あれらの魂は悪しき縁に囚われている。新しき星、人の魂、共に清めの炎に溶けよ。そしてまた天地創造をやり直し、人間を作り直すのか。記憶も絆も全て忘れた過去のない人間を。新たな世界にふさわしい人の姿だ。嘆きも恨みも忘れ果て、純粋な喜びのみがある。そんなものは人間じゃない。人の形をしただけの人形だ。ブーニベルゼ、神様は最後まで人間を理解できなかったな。いかにも神には人の心は見えぬ。それを認めているからこそこうして卑しい人の身を器としたのだ。この肉体を獅子に返し、書き換え、作り直し、育て上げ。不浄なる血肉からなる体を神を宿す器となした。神の愛を誉れとせよ。人の心を読んで慈しむために、神は惨めな人の身に砕いて、人を知り人を思う荒人神となろう。
一つ聞く。その体の、ホープの心はどこへやった？迷っていた。もしもお前が人を救う神だったら、倒していいのか迷っていたが、ためらう理由はなくなった。神を倒せるとでも？死神なら滅ぼせるさ。お前が私をそう鍛えたんだ。しかり解放者、そなたを新たな女神とすべく幾多の試練を与えてきた。その力を解き放ち、最後の試練に挑んでみせよ。絢爛なるパルス、幽煙の彼方より来たれ。三千たる臨座よ、幻王の最中より来たれ。明け透き女神を、輝ける神の全く光で祝福しよ。前例をもって称えるごとくに、そなたを打ちのめして迎え、とこしえにめでよう。輝ける神を殺す死神になろう。見事なるかな、解放者。時の試しを超えたそなたを、荒ぶる神が迎えよう。攻め方を変えてくるか。人間のものだ。お前の居場所はない。救うのはホープ、お前の魂だ。
行け。ライトさん、行くんだ、ホープ。新しい世界へ、希望を。生まれるお前を待っているんだ。お前は希望なんだ。待ってください、あなたはどこに。ライトさんはどうなるんですか。振り向くな。振り返ったら帰れなくなる。私はここにいる。あれを封じておくために。いつまでも見守っているよ、世界を、お前たちを。だから生きてくれ。置いてかないで、一人にしないで。セラ。違うよ、ここにいるのは私。セラではない。そうね、神が作ったセラに似たもの。大事なものが欠けてるの。あなたと同じだね。ああ、認めるよ。神に切り捨てられたんだ、解放者として目覚めるときに。違う、神のせいじゃない。あなたを欠落させたのはあなた。ずっと昔、あなたは無理やり大人になった。強い大人になるために弱さを切り捨てようとした。いつだって強くあるように、決して泣いたりしないように、心を縛りつけたのよ。やっと思い出した、あなたが押し殺したあなた自身の心。お前は弱い、幼い。私、わがままで残酷で寂しい子供、存在を許されなかった。かわいそうなカオス、ふさわしい姿ね、カオスにとどまるあなたに。必要なんだ、新しい世界を支えるには誰かがここに残るしか。そうやって理屈で自分を納得させて本当の気持ちを抑えるんだね。その子を捨ててまで素直な思いを殺すなら、ずっと一人でいればいい。セラ、セラ、待ってくれ。私を、頼む、私を一人にはしないでくれ。私を助けてくれ。聞こえたんです、あなたの声が。行きましょう、みんなと一緒に。セラ、私を救ってくれたのか。お前は神に作られたのに。そう、偽物。セラの心は私にはない。でも想像はできるんだ、本当のセラなら何を思うか。だから私も同じ思いを、あなたを助けたいって思った。心のない私でも思えたんだよ、心から。私はまがいものだけど、この思いだけはきっと本物。お姉ちゃんが
大好きだった。Thank you.